準備はよろしいですか、ナビゲーター殿。ああ、始めよう。では始め。っていうか、この決闘のルールは報酬とかあるの？ナビゲーターが急に決闘を申し込まれて承諾して、現状を理解できてないの私だけ？はい、ジャリサーさんだけです。コースガードさんは剣を交えることで友人になろうとしています。これが彼女流のコミュニケーション方法です。ルールも報酬もありません。楽しむことが唯一のルールであり、唯一の報酬と言ってもいいでしょう。はあ、なんでナビゲーターがこんな無茶苦茶なことに付き合わされなきゃいけないのよ。何か不都合でも？どうせ今日は暇なのでしょ。それにしても全く歯が立ちませんね。当たり前でしょ。ナビゲーターは今まで剣なんて握ったことないんだから。さすがはナビゲーター殿。剣術は不慣れなようですが、勇敢さと慎重さを兼ね備えていらっしゃる。その的確な判断力こそドライバーを導く才能なのでしょう。なんとか攻撃してみたけど完璧な防御だね。教会の騎士としてこれくらい当然です。でもあなたは私の防御を破る方法がある。まだ全力を出していませんよね。なぜそう思う？通感覚と呼ばれる能力をまだ使っていないからです。作戦以外で通感覚を使うのはずるいんじゃないかな。いいえ、不正行為ではない。あなた自身の力です。特別な力かもしれませんが、誰もが扱えるわけではありません。勇敢に戦って勝つ者もいれば、戦略を駆使して勝つ者もいます。同様にあなたも他者を理解し共鳴するその力を使わない理由はないでしょう。これは俺自身の力なのか。今まで異物だと思ってたんだ。無意識に避けて日常で使おうなんて考えたこともなかった。そうだな。じゃあ試させてもらおうか。ええ、あなたの全力を見せてください。通感覚開始。これが通感覚。自分の内側に自分のものではない感情が湧き上がるような期待と不安、そして解放感。なるほど。通感覚という透明な糸が予兆を織りなし、刃よりも早く私に届くというわけですか。君の行動は全て把握した。
すごい戦いでしたね。ジャリサーさん、何ぼーっとしているのですか？決闘はもう終わりましたよ。いや、ぼーっとなんてしてないわよ。退屈で眠くなっただけだから。やっと終わったのね。ナビゲーターがあんなに粘るなんて思わなかったわ。俺も驚いたよ。剣術をマスターしちゃったわけ？いや、俺は無心に剣を振り回しただけで、コースガードが合わせてくれたんだ。痛感覚を使わずにさっきの動きを再現するのは難しいな。痛感覚にこんな使い方があるとは。スポーツ競技に参加すれば間違いなくダークホースになれますね。だからズルはダメだって。力を乱用せず常に純粋な心を保つのも難しいことです。純粋な心。痛感覚であなたの思考や感情が包み隠さず私に伝わってきました。まっすぐで一切の雑念のない、安心して喉を潤すことのできる透き通った泉のようでした。同行のドライバー殿が信頼されているのも納得です。そんなわけ。本当に信頼しているならこんな監視するみたいについてこないと思いますけど。暗殺者がいるかもしれないでしょ。またこのやりとりか。でもコースガード、それはやっぱり褒めすぎだよ。認められるのは嬉しいけど、純粋ってそんなにいいことかな。個人的にはあまりピンとこないんだ。ええ、私は尊いと考えます。教会にも一見住んでいるようで濁っている者はたくさんいますから。そうですね、私みたいに。大義に身を捧げる勇気と熱意は得難く、ありのままの自分でいる純粋さはますます稀有な素質となる。実に悲しいことです。そこでぜひお聞きしたいのですが、ナビゲーター殿、魂の純粋を外部の侵食からどのように守っているのでしょうか？それは。まったく大げさですね。前にも言いましたが、彼女は命と同じくらい栄誉を重んじる貴族の中の貴族なのです。いや、それはいいんだけど、コースガード、これが君の望む答えになるかわからないんだ。なぜでしょう？俺は3年前に全ての記憶を失ったんだ。俺が純粋な心を持っているとしたら、汚れから守ってきたんじゃなくて世間を知らないだけかもしれない。ナビゲーター、知ってもらった方がいい。互いのことを理解するための第一歩だ。そうですか。そのようなことが。ナビゲーター殿、先ほどの非礼をお詫びいたします。申し訳ございません。ですが決して自分を卑下しないでください。どんな状況であろうと、あなたの純粋は決して輝きを失うことはないでしょう。その純粋がただの単純であっても。ステンドグラスのような美徳は苦しみから生まれますが、水晶のような純粋は無垢な心からのみ生まれるのです。私自身も
ただの未熟な少女かもしれません。あなたが未熟なら私は利己主義という点では同じでしょう。後悔はしていませんが、あの決断は結局のところ私の願望に過ぎなかったかもしれません。お二方にはまだ話していませんよね。ナビゲーター殿が打ち明けてくださったように、私も自分のことを話しましょう。無理しなくていいよ。でも話してくれるならぜひ聞かせてほしい。7年前、パインレイドの登山エリアの間で大きな騒動がありました。その発端は生異物盗難事件です。7年前、生異物盗難事件。盗難？ちょっと私を見ないでもらえます？言っておきますけど、私が西エリアに来たのは盗難事件が起きる少し前ですから、無関係ですよ。ある日、パインレイド聖卓教会の重要な生異物が偽物にすり替えられていたことが発覚しました。そして熱狂的な信者と扇動した群衆、時代主義者と進歩主義者、すべてのものがこの巨大な混乱に巻き込まれていきました。私は群衆の波に巻き込まれ、嵐の海に投げ出されるように橋の上から転落してしまいました。昏睡状態から目覚めた時、暴動は終わっていました。ですが私の左腕は機能を失い、正常に使えなくなってしまいました。その頃はまだ10代？はい。非常に影響を受けやすい年頃です。その後、東エリアから匿名の人道的支援として義肢の無償提供の申し出がありました。私の両親はこの幸運な出来事に陰謀の気配を感じ取りました。没落して久しい旧貴族ですが、そのような気配には敏感なのです。陰謀？無償で提供した義肢のメンテナンスに高額な費用がかかるとか？いいえ、金銭的なものではなく政治的な陰謀です。教会を信仰する西エリアの貴族が聖職者の祝福と祈りでは問題が解決できず、東エリアの人道支援と最先端の医療技術、そして国にも引けを取らない富により救われた格好の宣伝材料になるでしょう。いわゆる意志というものがいかに無力であるかの証明となるわけです。実際に無力ですけどね。まさか。ええ、橋からの転落は本当は事故ではありませんでした。それで援助を拒否したのか？私の両親はとても寛容でした。可能性を提示して私が選んだ道がどのような結果をもたらすのか教えてくれた上で、選択を私に任せてくれました。若かった私はただ抵抗したかった。他人によって設計された未来を、目に見えない巨大な手によって作り出された未来を、そして政治の腐敗に満ちた未来を。だから純粋を追い求めたのか？体も命も自由に取り替えられるわけではない。援助を拒否した後の取材で私はそう語りました。もちろんそういった考えを理解しない人もたくさんいました。後から考えてみれば西エリアは頑固な人間の集まりだと思われたかもしれません。
そうですね。私は東エリアの住民をよく知っています。彼らにとってテクノロジーは万能で、あらゆるものを金銭で買うことができます。人類は今の生産性と技術レベルに到達するまで多大な努力をしてきたのです。それらを柔軟に活用できなければ文明人とは言えないでしょう。自分の口からこんな言葉が出るなんて自己紹介みたいですね。あらゆるものを金銭で買うことができる。私の口うるさい父も同じだったわ。私の家の貴族の地位は金で買ったものよ。歴史に名を残す旧貴族と違い、新貴族は常にお金に対して強い執着を持っていた。娘への愛情もお金でしか測れない。高い服ならきっと好きになるとか、お金をかければ間違いないとか。と、理解できないわ。つまり、ナビゲーターさんが言ったことは正しいようですね。東も西も関係なく、そんな人はどこにでもいると。これが7年前にパインレイドで起きたことと私の選択でした。ナビゲーター殿、あなたは自分が言った通り世間を知らないのかもしれません。では選択を迫られる状況に直面した時、その純粋を貫くことはできますか？それは。急いで答えを出す必要はありません。人生はまだ長いですから。あなたも、そして私も選択を迫られる瞬間はすぐに来るかもしれませんし、永遠に来ないかもしれません。そしてその瞬間が来るまで、あなたは今の自分のままでいればいいのです。今日の決闘でいろいろ勉強になったよ。私も今日の痛感覚で自身を見つめ直すことができました。感謝いたします、ナビゲーター殿。そうだ、実はもう一つ聞きたいことがあって。どうぞ、ご遠慮なく。巨大化の時、普通に左手を使えたはずなのに、なんで片手しか使わなかったんだ？その理由は2つあります。1つ目は私が習得した剣術によるものです。7年前の事故の後、両親がつけてくれた剣術の先生は片手だけ使う独特の剣術を教えてくれたのです。2つ目は単なる私のわがままです。私は機会を待っているのです。機械？選択の機会です。チャリサーさんにはない儀式の感覚ってやつですね。うっさいわね。そうだったのか。その日が早く来ることを願っているよ。ありがとうございます。